高槻城公園は、大阪府高槻市城内町3にある都市公園である。高槻藩の歴代城主などが居城とした高槻城跡に位置する公園である。芝生や遊具などを中心とした広場や、交通遊園を中心とする遊戯広場区域をはじめ、市民の森、城石の堀を模した石垣、池などを中心とする、散策、休養区域、野球場などを中心とする、 スポーツゾーンが設けられているほか、近世の民族文化を展示した歴史民族資料館が一致する。また公園北側には高槻市立城跡歴史館があり、高槻城及び高槻藩についての展示がなされている。公園内の交通遊園高槻市立歴史民族資料館交通公園のほか、芝生で覆われた広場や遊具がある区域。遊具は主に木製のものが設置されている。 上跡公園北面、高槻城3の丸跡の一角に位置する。近世、城下町であった高槻を資料や映像、模型などで展示するとともに、同市内の文化財の収集や保存、調査研究なども行う、上記歴史館の文館、上跡公園内に位置する。建物は、江戸時代中期頃、城下の荒野町に建てられていた商家を一区復元したもので、 高槻市有形文化財に登録されている。生活用具、農具、虚具などの民族文化財を保存、展示している。ありがとうございます。